さあじゃあ向かいますよ。向かいますよ。雨降ってきちゃいました。あ、富士山ちょっと見えました。いや、すごい水たまりここ。やばい、やば。元バラマップ。11個。すごいいっぱい入ってる。こんにちは。こんにちは。2名様1泊で。はい。はい。草原トイレ。いや、入ってないじゃん。草原トイレみたいなのが綺麗。混んでたら入ってないかもな。どうにしようかね。やっぱりこの近くは全然歩いてないです。車汚れてた。水たまりしょうが。たまりしょう。俺の車スタックしねえから大丈夫かなこれ。吸ったかもしれないやつ。本当だ。到着。動いて2個まとまってこれがわかんない。ロープ短いこれじゃ立たないんじゃん。あっちを張ればいいんじゃない？あっちが動かせるんだからさ、そっちはそのままにしてさ。そういう問題じゃないんだ。じゃあ分かんない。口出しして。どうしたらいいんだろう。1時間ぐらいかかる。片付けしてさ、ピザ用意して、そんな顔すんなって。なんでそんな。だってさ、先にそれ立てちゃうからって言うからさ。ロープが足んないんだからしょうがねえじゃん。じゃあ帰るかも。イラついてる。怖っ。なんでそういうタイプ取るの？不思議だよ。なんですぐ取るかだって座ってふてくされてるだけじゃない。ほら、そうやってすぐ怒る。やっと準備できた。いただきます。疲れたね。おかしいな。10時ぐらいに入った。10時半に送ってるはずだったんだけど、ただいまの時刻12時半です。これ富士山見えねえかな。この真正面なんだけどな。その三角テントかっこいいな。だってもう今日で最初と最後のキャンプでしょ。嘘。何それ。すげえな。純子がイラついたおかげで。自分でしょうがない。そうそう、ついちゃう。
構やばい。ぬかるんでる。こういう靴じゃないとダメだね。この靴買っといて初めてよかったと思ったね。だって長靴は嫌だ。長靴なんて達成と思ってたから。平日なのにこんな混んでるの。土日はさ、満員になっちゃってじゃあ、一体さ満員ってどれぐらいなんだろうね。これ入れるのかな。売店って書いてあるよ。やってんのこれ。ちょっとやってます。よくわかんないんだけどさ、巻き袋詰め500円詰め放題ではありませんって書いてある。どういう意味？あんまりマナー以外のことすんだよっていう意味？すごいねここ。350円。ミルクスフレ270円。そうダメじゃん、食っちゃったんだって試食しちゃうとこだ。意外と美味しいねみたいな言っちゃうとこだった。ステッカーどうするの？これだよ、これ貼ってあるやつ。こっちはね、カッティングステッカー貼るなの。こっちの文字だけのやつ。あ、お米も売ってんだじゃん。ここ焼肉のタレとかもあんだ。こういうもんも売ってんだ。一度巻きとたば800円だからお得だよね。よいしょ。なんかまだ続々来るんだね。バイカーたちが。すごいよね、意外に綺麗だって。あ、本当。ちょっと離れすぎちゃったかな。でもトイレは取られる。でもさ、トイレ脇絶対さ、みんながわしゃわしゃ来るじゃん。どうする？動かしてもう一回設置し直す。だからまたイラついちゃう。イラついちゃう。イラついてねえっつうんだよ。ちっちゃ。こう見てこんなちっちゃいんだよ。びっくりした、ちっちゃくて。ほら、こんなちっちゃくて大丈夫かよ。さすが100均。でも100均とはいえ500円もしたっつうのにびっくりした、小さくて。つくかつかねえかな。
朝霧高原の、道の駅で出た今日朝どれのヤングコーンです。去年買った時に家で電子レンジでやったらめちゃめちゃうまかったんで、今回これをちょっと直火焼きにして食ってみようと思います。どうなったら焼けてんのかさっぱりわかんねえなと。大丈夫かこれ。なんかお皿にさ、卵とあと何するんだっけ、チーズ切ったのとウインナーか。すげえ寒い。下にダウン着ないとダメだ。炭がこれポッチだけどな。薬味の炭1袋しか買ってねえから。出ましたヤングコーン。いただきます。うまい。めちゃめちゃうまい。ほぼほぼ捨てるとこって感じだよね。ちょっと癖のある味なんですね。桜。やだ。プレモルです。プレイ。あーうまい。やっぱプレモルめっちゃうまい。燻製って煙がいぶしてるだけだから別にあったかくはないんだね。すごい煙くなったよ。はいはいはいか。肺を我慢して食べちゃうと大丈夫だよ。肺は薬だからってまるちゃんのおばあちゃんが言ってたから食ってみようかしら。あ、目が痛い。これはもう焼けてるよ確実に。あれそれで肉やつ大丈夫？これで取ってもだいぶ焼けてきたから。めっちゃ柔らかい。このうまい。これ絶対うまいやつ。うまい。超うまい。なんか引っかかったの言ったじゃん、今引っかかったって。不安ねえんだけど。もう椅子も座れねえんだけど。嘘だって引っかかっちゃったんだもん、しょうがないじゃん。
られた。ビールが半分以上入ってたのにやられた。首を盛大に押さないとな。どうですか、初焚き火の感想は。暖かいです。あれもついたよ。焚き火の火ついた木の枝でずっとやってたのに、ろうそくついてた。ろうそくも実に20年ぶりぐらいのちゃったです。そしてこのランタンは多分15年ぐらい前に和光のドン・キホーテで買った。これはもうそれこそ20何年前、練馬のアルペンで買いました。バスもそんぐらい経ってますよ。レトロキャンプです。良さそうだよ。いや、ちえよ、飛んできたとこまで。こんなもんで飛べる？ああ、うまい。ドックンドックン。うわ。チカチカ。下のやつ取ってあげるとあれだね。空気が通るみたいでよく燃えるね。寒いです。おやすみなさい。綺麗だね。ああ、すごいすごい。ああ、すごいけど、あれ登んのかって思っちゃった今。あそこまで降りたってことは登るんだよなって、地面はあそこだもんなって思っちゃった。